愛南町の一品を紹介する広報愛南との連動企画、愛南一品図鑑。8月号の2人目は有限会社浜水濱田義之さんの愛南ゴールドマダイを紹介します。愛南ゴールドマダイでいきます。愛南町の、海の幸とそして山の、みかん、これの、コラボでですね、一つの、愛南町の特産品ができたらいいかなっていう思いで、作り上げたのが愛南ゴールドマダイです。脱血って言うて、これ魚の血液を水溶液と特殊な水溶液と痴漢入れ替えてからですね、魚の臭みだとか、鮮度の劣化を持たすためにですね、作った技術なんですけども、そもそもそれにそういう果汁だとか入れるっていうところに行き着いたのは2年ぐらい前ですかね。それこそもうゆらりさんとですね、一緒にもうやっていこうということで、商品化したのは本当に最近です。はい。まずですね、魚の臭みだとか劣化っていうのはもう血液なんですね、魚ので。そもそもその大きい血管の血液をまず、水溶液で、置換します。その後に果汁入りの水溶液でその後、追いかけるように入れるというか、置換するというか、追加してもう毛細血管の隅々まで愛南ゴールドを染み渡すっていう感じです。ゆらりうちみさんですね。はい。マダイはすぐそこの深浦の、安坂水産の、深浦マダイです。緑のですね、重達ファームさん、そこの山本さんっていう人がものすごく こだわりを持って、愛南ゴールドを作られてますので、海の幸と山のみかんとのコラボができたらなと思って、一緒にやってます。試行錯誤してですね、行き着いたのが15玉使ってます、お魚の匂いが嫌いなというか、魚が苦手な女性や子どもたちが食べられる魚を作ろうっていうのがもうそもそも のやるきっかけなんですね、コンセプトなんですね。なので、誰もが食べられる魚っていうのを、作りたいっていう思いで、今回いろいろなことにチャレンジしてます。最初一口食べるときはその魚 の身にですね、直接すごくこう香りがあるっていうよりかは、噛めば噛むほど中からこうじゅわっと、果汁だとか、なんていうかな、その香りが出てくるとっていうような声はお聞きしました。地元の魚がどんどん世界に発信できて、脳もそうなんですけども、そういうことができればいいかな、地域創生ではありませんけども、そこら辺のところに、僕らがやれることが、少しでもあればって思ってやってます。そうですね、一番はもう魚のにストレスをかけない、まず生きている状態っていうのが、最低限の、条件なんですけども、魚を水槽で生かしたりだとか、特にここ 2,3 日大雨で、塩分濃度がすごく低くなってるんですね。魚がもう全滅したりだとかですね、そういうところもありながら、苦労試行錯誤しながら、あと水溶液をうまくその血液と置換する技術だとか、そういうところはなかなか大変でしたね。まずは愛南町、地元からだと思ってます。でまず愛南町にこういう魚があるということで、よそから他県から、愛南町に来てもらうっていうのが前提の今の目標なの でそれがいい結果が出てきたらですね、例えば県外、国内もそうですけど海外だとか、そういうのも視野に入れて、町全体で何かこう取り組みができたらいいかなって思ってます。